さんにリーダー坂本さんメッセージお願いします。そうですね、本当に選んでいただきありがとうございます。また来年もね、このステージに立てるように、V6 も頑張りますので、応援お願いいたします。ではスタンバイお願いします。よろしくお願いします。来年はひげ剃ってきますので。よろしくお願いします。桜井さん、お似合いですけど。こちらには声も絶好調。